パブロ、パブロ、はい、ということで、はい、前回セクション2までやりましたけども、うん、黒金商業、はい、まあ、でも面白いですね。いや、めっちゃ面白いです ね、はい、なんかいろんなイベントもあって、うん、なんかこう選択肢も多くて、はい、ドキドキ感ありますよ ね、 そうですね、事業が成功するかしないかみたいな、うん、でも、はい、最大の目標は彼女を作ることでも、はい、お金を貯めることでもありません、はい、総経験点を、うん、ベストを出すことです。そうですね、やっぱりね、成長していかなきゃ、だから今までで一番やっぱいい選手を作りたいっていうのがね、目標ですからね。前回の SG 高校は、うん、なんと2107点、うん、最高が北摂高校の3095で、はい、あの彼女4人できた時ですね。そうです、そうです、はい、だからやっぱり前回ね、 SG 高校でも約900点、うん、まあ1000点、うん、1000点足りないんですよ、はい、ちょっと前回は油断しましたね、いろいろ。なんか自分もできてるって思ってたら、いろいろ行き急いじゃったっていう。そうですね、はい、まあ、とにかくイベントのゲームが下手くそすぎたそうですね。でも今回、はい、多分いい形で来てると思うんですよ。ここまでだけはまだできてないんですけど、うん、でもね、もうできる、バレンタインまでできますから。できる、できる。じゃあセクション3、はい、行きましょう。はい、行きましょう、はい。あ、ラブパワーがここで、まあまあ結構いったからね。はい、ほな、行くで、じゃんけん、ほんま、弱いな。商売でも恋愛でもとにかく何にも語れへん。恋愛でも恋愛に勝ち負けなんてあるの？ああ、もちろんや。例えばの話ならやけど、うちがハッキーのことを好きやとするやん。ちょっと可愛いよ。え、よ、喜んで。アホ、例えばの話って言うたやん。おーい、もしそれがバレたとしたら、どんな駆け引きにも勝たれへん。紐になられちゃうかもしれん知れんねん。そう言われたその通りだけど、なんか寂しい感じだから知らない。それがあなた言うもんや。え、どうしよう、ここ来たよ。このタイミングで告白してみる。駆け引きでしてマネを試す。うわ、駆け引き、うわ、迷う、これどっち、どうなんですかね。どうしよう、すごい迷う、これ。でも今のこの今までのこの流れでいくと、はい、タイミングで告白してみるにしてるね。はい、好き好き大好きでも断られたしね、前回。そう、この間好き好き大好きって言って、そんな重いって言われたら、駆け引きしてみる。駆け引きしてみましょうか。商業高校だし。ああ、そうそう、駆け引きしてみましょう。駆け引きしてマネを試す。ああ、それなら今言わない方がいいのかな。何や、言うことないの。いや、何もないさ、本当のことは言っちゃダメなんだろ。そうだね、じゃあやっぱり今は言わない。そうやな、終わり。うちがあんなに引っかかる違ったの？そっち？評価は上がったけど。え、これじゃあもし告白したら彼女になってたのかな？なってたかもね。え、うわ、できなかった。え、まだチャンスあるよねこれ。もうないんじゃない？え、そう。とりあえず金儲け。金儲け。ちょっとそろそろ成功したいね。はい。じゃあまあ事業。事業行こうか。はい。金持ちだから。そうそう、金持ちだから。金持ちあるから。どうだ、頑張れ、頑張れ。まずまずだって。お、黒字だ。あ、やった。お、成功。よっしゃー。倍にはなった。バレンタイン終わっちゃうぞ。あ、でもマネちゃん何してんだろうって。終わっちゃうぞ。あ、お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 、ほら。それはな、これを狙っててん。じゃーん、大量のチョコ。そう、バレンタインチョコ、これが値引きされてるの待ってたんよ。でも彼女じゃなくてもバレンタインくれることあるんですね。そうだね、そうだね、初めてだ、うん、さあじゃあ購買行きましょう。技術評価に向いて、技術ポイントが少しあった、うん、それじゃあ今買っていますよ。はい、パワージュースなんでしょうか。あ、体力を買える。体力もマックスだ。今いいですね。あ、体力これも置いとけばいいんじゃん。で、なんか使えばいいんじゃん。あ、後で、うん。まあこれぐらいでいいかじゃ。今じゃあお金あるんで1個買っときましょうか。うん。これだけで、じゃあ。で、練習。そしたらじゃあ練習いきましょう。そう。
ペシャルタッグの回数はかなり多いですね。お、またスペシャルタッグよっしゃー、あの、そういう意味だ、うん、でもずっとスペシャルタッグだ、うん、これはね、今度できるか、怪我ゼロ、よし、じゃあ、お金儲け、よし、投資、またじゃあ、金持ちと投資しましょうか、うんうんうん、お金結構あるからね、失敗しても全然大丈夫だから、はい、まだ大丈夫です、うん、よし、頑張ってくれよ、順調だ、おやった、あ、結構いきました、340系まで、お、ん、何それ、告白じゃないこれ、もしやつ、つや心にもないことをスラスラって言うための特訓や、そういう人が最後には勝てるねん、さあ、さも本当のことみたいに言うてみ、マネちゃんが好きってえ、ここで告白、これ以上の嘘はないやろ、なぜだと思って、そりゃすらしますよ、仕方ないな、マネちゃんが好きだ、大好きだ、よっしゃ、なかなか迫真の演技や、マネちゃんのためなら俺死んだって、ちょっと怪しい、ほらほら、そこまで言わんでいいって、嘘でも嘘ばゆいわ、この特訓ダメだ、全然特訓にならないや、そう、結構本物っぽく聞こえたけど、だってさ、全部本物のことだもん、え、全部嘘のない素直な俺の気持ちなんだ、うんうん、え、あかんな、それやったらハッキーは勝負にはずっと勝たれへんって、それでいいんだ、マネちゃんの前では絶対に嘘なんて好きだくない、駆け引きも何もないありのままの俺を見続けてほしいんだ、全くもう、ほんまにアホな人やで、ほな、知らない、うちが支えてるから、ずっと正直者でおるんやでマネちゃん、うん、うん、俺ずっと正直に生きるよ、わぁ、やったー、やったー、やっと、よかった、よかった、やっとできました、ちょっと、購買部で買った方がいいって、はい、もう1000ある、1000系まである、はい、いっぱい買いましょう、監督との話の、うん、それいらない、いらない、いらない、そう、スカウト走り込み大全集なんだ、あ、猛烈に、それはそれだけ、もうか、じゃあ、そうですね、入るし、どんどん君人形なんだよ、表紙に対応になる、へぇ、おもろかっていた方がいいんだ、そうですね、やっちゃいましょう、これいっぱいあるからね、800もある、はい、まあでもこれでまた投資しますもんね、うん、じゃあ、まあ、これぐらいにしておきましょう、これ筋力、能力ってちょっと上げとく、上げといた方がなんか練習にいいとか、うん、パワーもずっと上げてくる、はい、いっぱい、で、山田筋力増やさなきゃ、はい、あ、デートしよう、デート、これ何もついてないから、デート5回って忘れてた、久しぶりに何もついてないから、でも体力全く減ってないですよ、いいでしょ、だってスペシャルタッグとかなかったもん、何もいいですか、うん、デートで体力回復するんですよ、そうなん、うん、でもあの、ね、なんとかタッグとかなったらいけないよ、でもこれついてるんで、はい、あ、商売、うん、技術強化極意書、古びたつをパワージュースでアクション、どうなんだろう、技術強化とか、うん、古びたつってなんだろう、技術強化って、はい、あ、来た、うん、打撃もいける、あ、打撃に強化、はい、さあ、デートしましょう、金儲け、うーん、でも、上がるから授業していけばいいんじゃない、そうですね、ミスってもね、はい、50K だから、さあ、どうだ、どうなの、おお、いい、成功、大成功、うん、大成功、お金が増えて仕方ないね、はい、もう、余っちゃってしょうがないな、古びたつなんだろう、高く売れる、高く売れる、なんか身長マスク BH、身長だからね、ローボールでしょ、あ、もう、あ、これ買いましょう、私いつもパワーバット、パワーバット、あ、ここも勝ち、勝ち、筋力強化しなんちゃうの買っといたら、超絶モデルアップ、マスク使う、こんぐらいですね、これも上げてくる、モデルネップ、そうですね、練習、よし、
お、光ってる。スペシャルタッグめっちゃやってますよ。デートしなくていいのかな。デートしとくといいんだ。そうですね。ここよし、じゃあ練習だ。筋力。筋力ですね。じゃあ金持ち。ガマグ。あ、じゃあ彼女と授業してみます。そうだね。109だけど、うん、よし。あ、お、大成功。大成功。よっしゃ、大成功。増えてる増えてる。うん、3倍になった。うん。ときめき、ラブパワー。もうこういうの全部買っとこうか。あ、そうですね。もう全部使っても。あげられるだけあげちゃいましょう。そうに猛烈にあったの。生活を買うのだけ残しておけば、技術。うん。次いくか。こんな感じですね。うん、練習だ。おさめ入札。ぜひ、お礼の評価を聞かせてくれます。そうなんだっけ、キャプテンとしてよくやっているスタメンやりたい気持ちの方が、入札ですの気持ちの形に。今回の入札の形式はオークションですが、ルールは分かりません。分かりません、分かりません。オークションの価格は少しずつ高くなり、次やりながらに。10K からスタートして、現在の額より最低の金額の。この人がやる気を失わせるか。あ、一気に上げてね。なるほど。まあ、お金はまだありますからね。気持ち上げてく50ぐらいでいきます。最初じゃあ50上げちゃいましょうか。140だ。おじゃあ30ぐらいから。見る人こって、うん、お170お、うん、ラッツできた、やった、うん、さあデートもでもまあ練習して体力減ったらデートしよう、うん、お、じゃあ勝った練習。お、打撃もいる、いいですね、うん、じゃあ赤でもうけだ。じゃあもう一番高い、うん、かいいよ。お金いっぱいあるからね、はい、失敗してんの。そうなんですよ、お金持ちなんですね、意外と、うん、あ、ダメだったんだ、うん、今回。まあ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 いいでしょう、余裕ある。余裕ですね、金持ちの考え方。あ、アイテム買えるの今月限り。へえ。技術強化買ってもじゃあ使いますか、うん、この辺のアップスを使っちゃいましょうか、うん、いいやつ使う、ね、180キロするいいですね。安眠モード安眠症なってないし、じゃあデートもしたいけど体力があるんだよな、うんうん、デートしときます。うん、デートしよう。個人で、うん、あれですもんね、プロになってから今練習して、うん、変わりましょう。何があるか見てみよう。デートもしたけどね。そうなんですよ、技術めっちゃ上がってます ね、 ね、筋力上げたいですね。筋力はあんま少しはこっちか、筋力しかこれじゃない。あ、これですね、うん、でも光ってないからデートしとくか。デートしときましょう。大会始まっちゃうかもしれない。あと2回しなきゃいけないからね。したらもう一回デートしようよ。そうですね、まあ、もう終わらしとこう。もうそうです、でもやこれで、うん、はい、わ、2人の絆が深まったんで、うん、勝負し、お、全員集合、うん、いよいよ大会始まる、うん、何番だろう。3番。おー、おー、おー、一番いいだじゃん。クリーンアップ入った、よっしゃ、
いやちょっと前回あんまやってないじゃないですか、ミニゲームで。じゃあいきますよ。ちょっとなんか緊張するんだけど、はい、よっしゃー、ほんとゲット受けた。おいいよいいよいいよ、連打で。あ、連打連打連打、足遅いからね、セカンドでいけないです、はい、確かによっしゃ飛距離154m、さっきより飛んでる、よし、私なんか簡単にホームラン打てるな、いいね、よしよしよし、だった楽勝、楽勝、6対3勝ちました。ホームラン3本のうちみんなから祝福された、よし、もういっぱい上がってる、いっぱい上がってる、うん、おぉ、いいね、じゃあもうちょっと練習を、打撃、うん、じゃあ、こっちにしときましょうか、じゃあ試合します、ちょっと待ってください、負けないでしょ、4番になってるよ、おお、すごいよし、おい、楽勝だな、ホームラン場外で、やっぱ場外じゃない、 138m、うん、あ、早かった、カーブやられた、カーブにやられた、三振、三振しちゃった、あ、あ、カーブ、これは3になってました、そん余裕ないよ、びっくりしてる、リアクションはいらないよ、やばい、ちょっと待って、負けちゃうよ、負けちゃう、やばい、高川さんのね、なんだよね、変化球が打てない、打てない、そう、ストレートじゃないと打てない、エンジン、はい、エンジン組んだよ、今2対2だよ、ここ打たないと、うん、負けちゃうよ、はい、これボール、ヒット、あ、ダメだ、やばい、分かった、奇跡の、よかった、奇跡の優勝、よかった、じゃあ練習して頻度変わるよ、あ、いっぱいある練習ですね、まだ、よし、甲子園来た、うん、来た、来たよ、いや、ちょっと緊張してくるなさっきもうカーブとかにやられてたから、いきます、はい、そもそもノーヒットだったら守備 A でも勝てないから、はい、そうですねよし、はあ、なんか緊張するよ、強振、よっしゃー、もう初球ホームラン、まっすぐ投げが強いから、はい、強振だからもう、はい、あのストレート待ちなんだよ、もうよし、ちょっと、あ、結構、さあ、ホーム帰ってくるか、ホーム帰ってくるか、これが、おー、待った、おせー、ギリギリ、よっしゃ、なんかいない、よっしゃ、打つのみだから、打つのみの能力だけでいいから、ね、はい、ほんと、よし、おー、もう楽勝でした、課長ずれてても、ほんとホームランになるんですよ、はい、もう6、大勝利、パピオン頑張ってる、はい、変化球を結構ね使ってくるピッチャー当たると嫌なんだよな、じゃあまだ練習できるんだ、うん、じゃあ打撃やっとこう、筋力も一番欲しいよね、一番上がる、あ、これですね、じゃあもうこれにしよう、よし、じゃあ2回戦いきます、さあ2回裏、よし、あ、ヒットか、レンダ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 、結構いい当たり、うん、ツーベースヒットだ、もう打つ、あ、三球三振これいいぞ、よし、オッケー、よしよしよし、でも2対1だよ、
ホームラン打ったらサヨナラ勝ち。はい。やばい。手汗が。あ。ゲッツ。終わり。まあ勝てるチャンスはあったね。はい、砂持って帰ってください。砂持って帰ってる。砂マジか。さあプロ、さあドラフト、ドラフト何位かな。結構ホームラン打ってるからな。1位だ。おお、1位ドラフト1位。ドラフト1位だ。やった。えすごいじゃん。ね、ドラフト1位指名でやんすよ、うん、やったー。俺プロで成功しないとガンガン上げていくよ。だからその時また会おう。一回も来れんのかな。そうだよ、うん、俺たちは大成功して懐も心も温かい家庭を作るんだって言うと、めっちゃ上がった。お、よし、うん、お5977点。おい、すごい、完全に上回った。じゃあ育成完了。よし、おっ、そう、総合評価すごい、やった。というわけですね。まあ守備はクソだけどね、もう打撃に特化して、はい、自己ベスト5977点。5900、すごい、シーズンベスト更新。さあ、ということで、はい、国鉄高校の総計現地3095を大きく上回る5977という、はい、いや、S ランクで2000点アップしましたから。どうですか、満足度は。いやー、あ、まあ、でもめちゃくちゃいい感じで来たんですけど、やっぱ最後私だってれば勝ったっていう。ですよね。そこですよ。正直、がっかり感の方が強いです。そうですか。やっぱり勝てたんで。確かになんかこう、私自分は頑張ったのに仲間のせいで負けたとかじゃなくて。いや、頑張れてない。最後ゲッツーだから。そうそう、完全に自分のせいで負けたじゃないですか。今回私は打ってれば勝てたんですよ。ねえ、惜しかった。決勝行けたね。そう、行きましたよ ね。まあいいんですよ、課題ができれば次に向けてまたチャレンジできるんで。いや、私のバッティングの課題は何ですか、改めて。いや、でも変化球が打てないのと、はい、あのプレッシャーに弱い。そう、プレッシャーに弱いんですよ。振り遅れちゃうんですよ、ね、だから点数見てダメだっつったじゃん。そうですね、もう自分の打席に集中する。それ課題ですね。そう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 、はい、まあ、ホームラン打てるようになったんで。そうそうそう、はい、ということで、まあね、あの数値は高くなったし、はい、ランクでも S1、うん、というところで、はい、まあ、あの今までの中だってよかったですね。よかったです、はい、だいぶ成長した気がします。そうですね、はい、だからね、うん、もうすぐ甲子園優勝するまでやめれないんで、そうですね、ぜひとも頑張ってもらって、はい、次回またお楽しみに。はい。